こんにちは、動画ファンの成田です。今回は Windows 10の通知の設定方法、また集中モードについてご紹介いたします。 Windows 10のパソコンでは画面の右下にこのような通知が表示されることがあると思います。こういった表示、新しいメールが来たり新しい何か情報があった時にいち早くチェックできてとても便利なんですけれども、たびたび通知が来たりすると何か作業をしている時中断されてしまって鬱陶しく感じることもあるのではないでしょうか。そこで今回はこの Windows の通知オンやオフにしたり、また集中モードという機能を使って一時的にこの通知が表示されないように設定することができるようになっておりますので、その方法をご紹介してまいります。ではまず Windows 10集中モードの設定方法になります。画面左下の Windows スタートボタンをクリックします。そしてこの下から2つ目歯車マーク設定をクリックします。そうするとこのような Windows の設定という画面が出てまいりますので、一番上のシステム、こちらをクリックします。そうするとこのような画面が出てまいりますので、この左側のメニューから上から4つ目集中モードをクリックします。そうするとこのような集中モードという画面が出てまいります。そして今この集中モードオフになっておりますので、ここで重要な通知のみ、もしくはアラームのみで設定をすることができます。重要な通知のみにチェックを入れますと、設定した重要な通知だけ届くように設定することができます。アラームのみに設定をすると、ある一定の時間内には通知が届かないように設定をすることができます。ではこの重要な通知のみ、こちらにチェックを入れて、この重要な通知の一覧をカスタマイズするというところ、リンクになっておりますので、こちらをクリックしてみましょう。そうするとこのような表示が出てまいります。このように通話やショートメッセージなど自分で重要だと感じる通知だけを来るように設定することができます。でこの電話のリンクというのはインターネット電話の着信など重要な通知として設定することができるんですけれども、このパソコンでインターネット電話など接続している場合利用できる設定となっております。またこの下 People というアドレス帳みたいな機能がWindows 10にはあるんですけれども、その People を使ってスカイプなんかを行っている場合は、こちらでそのスカイプで通話をしなければならないというリマインダーなどは重要な通知として設定をすることができるようになっております。またこのアラームのみに設定したときは、この自動規則というところの次の時間帯、ここですね、これをクリックすると開始時刻と終了時刻を設定することができますので、例えば毎週末の夜、19時からで、ここのチェックをクリックします。そしてこの2時間は通知が来ないように集中モードに設定するということが、時間で設定をすることができます。また一つ前の画面に戻って、この自動規制というところ、ディスプレイを複製しているとき、これはですね、例えばこの画面をプロジェクターなどに映して何か講義なんかをしているときに、そのプロジェクター上にピコーンと通知が映ってしまうとちょっと困りますよね。そのような場合、このディスプレイを複製しているときオンにしていただくと集中モード設定することができます。またゲームをプレイしているとき、ゲーム中に通知が来ると鬱陶しいなというときはこちらをオンにしてください。また作業しているとき、アプリを全画面表示で使用しているということもあるかと思います。何かソフトを全画面モードで表示しているときは通知が来ないように設定をすることができるようになっております。このように集中モードをオンにしていただきますと、この設定した時間とか重要な通知であるとか、あとはこういう自動規制ですね、どんな時に通知が表示されないように設定をするということができるようになっております。そしてこの集中モードのオンオフ、設定はこのように Windows のスタートボタンから歯車マークの設定から開くんですけれども、オンオフは簡単に行うことができます。 Windows の画面一番右下、このように吹き出しの表示があると思います。こちらをクリックしていただくと、ここの
下のところにいくつかのボタンが表示されているんですけれども、この集中モードというお月様のマーク、こちらでオンオフをすることができます。一回クリックしてみましょう。そうすると重要な通知のみに切り替えることができました。もう一回クリックしてみます。そうするとアラームのみに切り替えることができます。もう一回クリックすると集中モードはオフになります。このようにここをクリックすることで集中モードオンオフを簡単に行うことができるようになっております。通知は実際来てほしいんだけれども、何か作業をしている時に来ると鬱陶しいと感じる方はぜひこの集中モード活用してみてください。では実際この Windows の通知一切来なくてもいいという場合もあるかと思います。私はそれぞれメールはメールでチェックしますし、各アプリの通知なんかはそれぞれのアプリで確認をしておりますので、 Windows 10の通知は特に必要がありません。そのような場合は通知自体をオフにしてしまいましょう。では同じく Windows スタートボタンから歯車マークの設定を開きまして、システムをクリックします。そうしましたら今度はですね、上から3つ目、通知とアクション、こちらをクリックします。そうするとここで通知のオンオフができるようになっておりますので、ここで一番上のアプリやその他の送信者からの通知を取得する、ここをオフにしてしまえば通知画面に表示されることはありません。またその下で一応集中モード設定というのがありますので、先ほどの画面開いて集中モードの設定をすることもできるようになっております。またこの通知オフにしても、この2つ新機能とおすすめを確認するために、更新の後とサインインの時に時々 Windows へようこその情報を表示する、また Windows を使う上でのヒントやおすすめの方法を取得する、この2つはチェックが残っております。こちらも不要であればチェックを外してしまってください。必要であればチェック入れておいてよろしいかと思います。またその下、送信元ごとの通知の受信設定という項目があります。下へスクロールしてみましょう。そうすると各アプリごとソフトごとに通知をオンオフ設定することができるようになっております。こちらは通知をオンにした状態で、じゃあ例えばメールは必要だけれどもコルタナさんはいらないとか、ドロップボックスはいらない、あとは Google Chrome も必要ないというふうに、各ソフト、アプリごとに通知のオンオフを設定することもできるようになっておりますので、ここで必要な通知、不要な通知、振り分けることができるかと思います。このように Windows 10でも通知が表示されるようになって、うっかり何かのメールを見忘れてしまったり、何かの情報を見逃してしまうということがなくなったと思うんですけれども、あまり頻繁に通知が表示されると作業が中断されてしまうので鬱陶しく感じるかと思います。 Windows 10の通知もこのようにカスタマイズすることができますので、自分が使いやすいようにぜひカスタマイズなさってみてください。それでは以上となります。最後までありがとうございました。動画ファンでは毎週月曜日と金曜日に動画の配信を行っております。チャンネル登録お待ちしております。